今日は大好きなセルリア、可愛いセルリア見つけたので、これで寄せ植えをしたいと思います。はい、セルリアはプリティピンク、マイクロワックスもあります。これは、サザンクロスの紅葉した株です。あとパンジーはアマルフィ、茶色でめっちゃ可愛いです。アイビーゼラニウムのエレガンテ、こんな感じで合わせていきます。鉢はこんな素焼きの、シンプルな鉢なので結構合わせやすい感じ。幅は32センチぐらい、深さは25センチぐらいあります。そこにネット引きます。床石3、4センチ引きました。いつもの土使ってます。セルリアとかマイクロワックスとかを使うので水はけのいい土がいいと思います。半分ぐらい入りました。では植えていきます。まず、セルリア、プリティピンク、結構切り花屋さんとかでもウェディングとかに使われたりする可愛いお花なんですけど、関西では、夏の高温多湿を避けて、冬場はまああんまりにも強い霜に当たらなければ、お外で一年中大丈夫です。冬場はもっとちょっと霜に当たるともっと紅葉してくると思います。こんな感じで、表面がデコボコしているのでちょっと削って揃えていきます。マイクロワックスフラワー、オーストラリアから来たみたい。すごい根っこです。コケを落としていきます。白い枝の向きをしているので、セルリアとこうやって絡めて植えます。もう一個マイクロワックス、次は、サザンクロスの紅葉した葉っぱ。もう一つサザンクロス、もう一つは後ろに入れます。こんな感じです。パンジーのアマルフィ、こんな感じで茶色のお顔が可愛いです。ちょっとフリフリしてます。前にもう一つ、もう一株アマルフィは後ろに入れます。これは、アイビーゼラニウムのエレガンテ、ピンクに紅葉してるのが可愛いですね。もう一株、アイ
間に土を入れていきます。水苔を引きます。はい、こんな感じでできました、紫赤系で可愛くできたと思います。セルリアとか、アイビーゼラニウムが入っているので春まで軒下で育てたいと思います。ご視聴ありがとうございました。